ックスジュース。ちょっと待って。ちょっとお休みして。はい、どうぞ。ストロー噛みすぎても出てこない。なんで？ストロー噛みすぎでしょ、じゃん、これ。お水もの次は中野に停まります。阿佐ヶ谷、高円寺へおいでの